今日は家の外でゆっくり遊ぼう。静かで平和だな。もういつもいびきがうるさい。そうよね。今日こそこの悩みを解決してやる。なんでも屋の店長。親の店長。なんじゃ。隣の学校のジンコのいびきがうるさいんでどうにかしてください。この団子をジンコに食べさせろ。食べるといびきが消えるんじゃ。わかりました。ありがとう。ジンコ、この団子を食べなさい。はーい、パク。次の日。昨日の団子を食べた意味はなかった。わあ、綺麗なお花。でも誰か落としちゃったのかな。僕のお花知りませんか？これですか？それです。よかった。友達になりませんか？いいですよ。わーい的なないの。的な。海の底気持ちいいな。わい、強いじゃんか。友達だろう。陸で人参なくなり事件が起きています。助けてください。今日も仕事頑張るぞ。もうちょっとで人参が収穫できそうだな。パンダちゃん、もうちょっとで人参が収穫できそうだよ。わかったよ。今日は何も収穫できないからもう家へ帰ろう。今日は一緒に遊びに来たぞ。あれ、なんかいい匂いがするな。もしかしてこの匂いでジンコのいびきを治せるんじゃ。そこの2人さん協力してもらえませんか？いいですよ。お友達になろう。イエーイ。わーい。も木の実うめえ。そこで何してるの？木の実食べてる。あそこにクマがいる。どこ？とにかく逃げよ学校まで来れば安全だ。助けてなんだ？どこから声が聞こえたぞ。助けて。何か埋まってる。助けないと。ありがとう。パンダちゃん知らない？知ってるよ。一緒に探してくれない？わかった。マリキちゃんとシムちゃん、いびきのかいてるジンコの隣に座っててくれない？いいですよ。シムがもしかして鼻の香りで花粉症になったとか？心配だね。う
そういうことならあいつを呼ぶ。あいつとはついてください。この方が噂のドラゴン様じゃ。あなたが私たちを助けてくれるんですか？よかろよろしくお願いします。う。こいつです。こいつのいびきで困っているんです。お願いします。わかった。驚かせればいいんだな。おはよう。楽。あれれ、いびきをかいていないわ。うまくいったようですな。やれやれ、帰るとするか。知らせなきゃ。わーい。団子ちゃん、なに？ジンコがいびきをかかなくなったわよ。ほんとだ。やったわーい。めでたしめでたし。